久しぶりねあああのの期生のみん…あれ,あれ前いつあったっけ最後あれそうそしたらねペコラがめちゃくちゃ痩せててびっくりしちゃったんだよねなんかねはじめね誰かわかんなくてルシアバタバタしてたから遅れちゃったんだよ5分10分ぐらいあのねえなに体重増えててえあペコラが嘘だよ え、ここ最近マジダンスレッスンとかさ、外出てんのにさ、でね、そこまで食べてなかったりすんのえ、マジ太ったんだけど、ありえなくないどういうことでも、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 昨日ね、ルーちゃんからも、あと最近マリちゃんからも、あれペコラ痩せた言われたの意味がわからなくないあの、帰るときに、まあ、ルーちゃんとね、一緒に帰ってたんだけど、え、なんかすっごいスッキリしたねみたいな、すごい嬉しいこと言ってくれたのマジで。え 本当みたいな「痩せた?」みたいな言ってくれたからウキウキでペコーラは体重計夜乗ったわけよ。あれ太ってない <laughs> <laughs> 嘘だよあのね3期生のみんな座ってて初め本当に誰が誰だか分かんなかったんだけどああマリンクレアはわかるノエル。 なんか、なんか知らん人一人入ってる誰だって思った,だって思った <laughs> え、ペコは大丈夫かなって思ったの大丈夫かな、来てないのかなって思ったの横からファッファッファっていくえ、ペ、ペロの声だと思って見たらあれペコロだって思ってえ <laughs> 判別方法ひど <laughs> い,いんじゃなくていやペコロがマジでヤバいんだってい絶対体重の測り方間違えてる だだって絶対そうだよなんかほら今マリンしゃべれないから <laughs> 今喉があれだからか体でなんかこうふんふんふんンフンアホほ,ほみたいなことやってる時にで聞いちゃったなんかマリンとかさノエルとかさボインボインじゃんンボヤイボヤだからなんでそんなにおっぱいがでっけえのって聞いたの何でそんなおっぱいがでっけえんだっていう話をしてたらマリンが「それはねそれはねエッチだからですよ」って言って。 あれ、何エッチだからだからエッチになればおっぱいって大きくなるのって聞いたのそしたらそうだよでしやそうだよエッチになればおっぱいが大きくなるなにってんのあの人。ででほんとみほんとみんなどういうことなんほんとに <laughs> すごいさなんかさ解決法じゃないさこと言ってきてさ <laughs> そしたらもうノエルがねくずっと首びうてた。 無言で・・・もう目をつぶってもう無言で首を振ってフレアがあのノエルの後ろに「よしよし」ってしてたイチャイチャしてたその時んかえのノエルがいたのノエルが。はここからねスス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 スってこっちに行ってでこう、なしゃべってたら「なんでそな胸でけえの?」みたいな話してたらフレアが後ろから「ノエタン」とか「フレア」とか言ってんの。 ルトペで、だからルトペでイチャイチャしてるよってこっち見ながらイチャイチャしてるよあの人いや,もうやばいよ仕事仕事中なのにやばいよもう仕事中なのに配信外で仕事中なのにイチャイチャしだしてるみたいな引き離せっ,つって言ってそしたら呼ばれてね行 <laughs> った引き離れなくてこのまま行ったかあれ、ね、でめっちゃおもろいのがさ